こんにちは、キコです。今日もインドからお届けします。今日さ、もうさ、息子がさ、鍵閉めちゃってさ、メイキャップの道具が全部鍵なくしやがってちょっと目とかこうちょっとキツネみたいになっちゃって、大丈夫かしら。一応隣の奥さんに借りてきたけど、さあせん、ちょっと見苦しいかもしれないけど、はい。で、今日はお金の話してみようかなと思いますね。お金の話ってやっぱちょっと結構勇気がいるというか、今までの YouTube の中で2本ぐらい出してるんだけど、お金のところにつくコメントってさ、なんかスピッキーじゃない人から来たりするんですよね、あの時々。だからちょっとどんな感じになるかっていうのは様子見てたんですけど、やっぱりそろそろね、またやってみようかなと思いますので、今日はお金の話をしていきたいと思います。で、お金ってさ、やっぱりエネルギーなんですよね。そうだけど、やっぱりお金っていう風に見ると、あのどうしてもこう、その考え方というかね、自分自身の考え方とか人の考え方とか、まあ、親とかね、そういう自分の観念がすごいそれに入ってるんですよね。だから別にさ、大したものではないんだよね、やっぱり。ただ、私たちが生きていく上で、そのお金っていう、まあ、道具というか、そういうもの、あ、スイ君ちょっと死ね、うん、そういうものがまあ必要というかね、今まで私たち必要だったから、やっぱりそういうのがあるのが当たり前みたいな感じだったと思うんだけど、それに対してね、やっぱ考え方がね、あのものすごい入ってるっていうところが本当に特徴だなと思いますね。で、そうだから、お金っていうとさ、どんな感じがみんなしますかね。どんな気持ちになる？なんかもう不安になったりとか、なんか一気にズンってなるよね、お金っていうこの響きが。特別なものっていうさ、やっぱり意識がすごく強くて、ここが本当に枠だったんだよね。最後の枠みたいな人も多分すごく多いと思うし、私自身もやっぱりお金の枠っていうのは、まあ、未だにちょっと入ってると思うし、やっぱりお金っていうとちょっとこう、なんていうのかな、緊張するようなところがあるかもしれないね。だけど、エネルギーって考えた時に、要は私たち、まあ、これ見てくださってる方っていうのはスターシードですから、エネルギーを回すことは得意なんですよね。エネルギーを扱うことっていうのは絶対に得意なわけだから、実はそういうお金に関して得意なっていうことなんですよね、多分。で、そう、私はやっぱりそのお金っていう、まあ、ブロックとか外して、まあ、エネルギーとして今捉えてるから、結構そのエネルギーを回すのはやっぱ得意みたいなんですね。だから結構うまく 回せてきてんじゃないかなっていう感じなんですよ。だからそのあたりのところをね、やっぱエネルギーとして捉えるっていう感じで見てみると面白いと思います。で、そのエネルギーを、なんていうのかな、どういう感じで自分のところにそのエネルギーが、お金のエネルギーが回ってきてるかっていうさ、感じで見てみると分かりやすいと思うんだけど、自分のところに、だからどれだけのエネルギー、そのお金のエネルギーが入ってきてますかね。で、出ていくエネルギーはどんな感じですか。で、どうやって回してますかみたいな感じで見てみると、例えば会社員の場合だと、一つの、まあ、お給料日のところで、まあ、お金のエネルギーが発生してるじゃない、うん、お金のエネルギーを生むために会社で働かなければって思ってる観念が入ってたりとか、だからそのお給料日のところに、まあ、これだけ入ってくるっていうエネルギーがね。で、そのエネルギーをこれだけ入ってきてて、これだけ入ってきてるから、こうやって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 使おうみたいな感じで、そのエネルギーを今度こう回すやり方っていうのを自分がいつも結構計画立ててるんじゃないかと思うんです。結構細かく計画立ててんじゃないかな、会社勤めとかしてたり、あとはそういうね、旦那さんのお給料とかの場合はそういう感じになると思うんですね。で、自分でやっぱり仕事をし始めると、そのあたりの、そのやっぱりこうお金のエネルギーっていうのが、だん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 こう、なんていうの、結構大雑把になってくると思うんだよね。いくら入ってくるかとかもさ、読めないから、
うん、まあある程度こうなんていうのかな、あこれだけ今日はこれだけとかさ、明日はこれだけとか毎日違ったりとか、うん、でよあんま読まなくなってくるっていうの。そうだけど、そのお金をどうやって生み出すかとか、お金のエネルギーを生み出すか回すかっていうことの方に集中しだすから、結構そのなんていうのかな、うん、どうやって使うかとかさ、そっちの方よりも生み出すことの方に意識が向くから、エネルギー的にね。そうだからやっぱりこう回ってくる、自分が受け取る金額とか、あのお金のエネルギーっていうのも大きくなるのかなって思うんですよね。そうだ、生み出すっていうところで、あのお金をのエネルギーを生み出すってことだね。うん、エネルギーを生み出してそれが自分に返ってくるっていう感じなんだよね、やっぱりこう回るから。そうだからやっぱりね、こう自分でお仕事を始めるっていうのはやっぱすごいね、大事なことだと思うんですよ。で今できないって思うかもしれないけど、あの本当に副業ってさ、いっぱいできるじゃないですか。あの今いくらでもあるよね、メルカリとか、あのね、あのフリマーサイトみたいな、あのヤフオクとかもそうだし、ココナラとかありますよね、いろんなの、ミンネとかさ、そういうサイト使って自分の、だからこう副業、今やってるお仕事以外のもので、やっぱりこう自分でお金を生み出すっていうこと、あとはそういうやり取りのに慣れてみるとかね、そんな感じでやってみると、やっぱり自分のこう自分で何かやるっていうことにだんだん慣れてくるかなと思いますね。そうでやっぱりそのお金の観念だから、こうなんかさ、やっぱりあの無理に、あの強引に持ってかなくていいなって思うのね。やっぱりあの調和とかが大事だから、例えばこう自分で100万稼ぐみたいな感じで、あの強引にそういうさ奮い立たせて、それでこう強引に持ってこうとすると、後でねしっぺ返しが来るっていうか、あの苦しくなってくんじゃないかと思うのね。だからまあ今やってるお仕事と並行しながら、あのやあのそういうバランスを取っていくっていうのが結構大事かなと思うね。なんとなくこう、いきなり独立してとか起業してっていう感じで、あのやってる感じの人もいますけど、あんまりうまくいってる感じ見ないかな。やっぱりこう今気持ちの結局不安が出やすいから、あのそこの部分の不安が出ないようにバランスを取りながら、やっていくと。だからこうそういう自分でお仕事をするっていうこともしながら、あの違うね会社員みたいなこともしながらみたいな感じで、まあ、会社員じゃないとしてもね、うん、そういう感じでやっていくと、多分すごいあのお金のエネルギーを回すのも自然に、そういう自分でキャッシュを生み出すみたいな、あのそういうこともこうできるようになってくるのかなと思いますね。バランスがすごいやっぱり大事なんですよね。なんとなくあの急になんかさ、お金のことになると本当にさ、なんだろう、気合い入れなくちゃみたいなとこあるよね。そうだけど意外とやっぱりあの難しくないんですよ。簡単っていう言い方できるか分かんないんだけど、やっぱりあの地球的な観念はやっぱ外していかないとだと思うのね。あの なんせそのお金に関するあの特別視がすごい入ってると思うんですよ。お金は悪い、お金は魔物、お金なんだろうね、うん、お金をいっぱい持ってるといけないみたいな、なんかそういう感じの観念がいっぱい入ってると思うから、やっぱそういう罪悪感とかね出やすいと思うので、そのあたりも外しつつ、やっぱりだからそういう自分でお仕事をするっていうことに慣れていくこと、あとはやっぱりどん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 その、 あのお仕事を、まあのやり方とかが分かってきたら、それをねいろいろ応用していくんだよね。新しいメニューを作ったり、あの新しい何かを始めたり、あとはそれをあの長期的なメニューを作ってみたりとかね、うん、なんかそういう感じでやっていくと、だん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 こうお金の金額も増えてくるし、だからこういう新しいやっぱり働き方なんですよね。私もずっとやっぱりこう会社員とか、まあバイトが多いんだけどバイトばっかりしてたんですけどね。バイトもさ、こう身を粉にして働いてたんですよ。私もう朝から深夜までみたいな、バカみたいなね、もう起きれなくなっちゃうみたいなさ、そんなことやってたから、あの それを抜けるのが結構大変だったんだけど、だから強引にもうインドに来てそうなったっていう感じだけど、もしインドに来てなければ、私はやっぱりそのお金の不安とか、なんか自分でやっていくことの不安っていうのが結構あったから、
今もしかしたら独立できてないかもしれないよね。でももう強制的にそういう感じになったっていう感じなんだけど、その時だからこうやっぱりバランス取ったんだよね。副業的なものもやりながら、あのバイトもしながらみたいな感じでやってて、副業の方がまあだんだん収入が増えてきて、まあインド行っちゃえみたいな感じで来ちゃったみたいな感じだったんですよね。そう、そう、お金やっぱりイコールエネルギーだな、やっぱり。うん、今はだから本当にこうエネルギーとして見てるから、あのもう何の執着もないというかね、あっていいけど、なんかすごいいっぱいになりたいとか、すごいちょっとがいいとか、もうあんまり何も思わないんだよな。うん、自分の波動を整えることとかさ、日々のことっていうことがまあ結構大事で、お金っていうもの、前はやっぱりお金っていうのに対してやっぱり特別視みたいのがありましたけど、今はそんなにやっぱり全然ないな。あんまり考えてないっていう感じ、うん、こういう感じになってくると、要は結構お金に対する考え方が軽いから、お金が結構回るんですよ多分、うん、こういう、だからもう私はこう今生み出す感じだから、物事をね、あの自分でやってるから、生み出すことの方に意識が向いてるから、お金がどうやってこう入ってくるかみたいな、もうなんかある程度のこう仕組みの作り方も分かってきたから、そう、どう回すかっていうとこなんだよね。だからまた何を生み出そうかなみたいな子供を産むみたいなね、うん、感じですけど、それはすごいやっぱ楽しいんですよね、うん、楽しくてクリエイティブで、本当にこうなんだろうな、だからお金っていうシステムがあって、なんか本当枠を体験してたなと思うけど、やっぱここをもう外す時だよね、うん、あとだから一攫千金みたいなさ、すごい狙ってたんですよ私もなんかアフィリエイトですっごい稼ぐとかさ、 FX で稼ぐとかもさ、散々な目にあったんだけどだからもうやらないっていう感じなんだけど、一攫千金狙ってる時っていうのは、要はもう本当にすごい執着、こういう宇宙的なね考え方だとすると、すごい執着が入ってたなって感じ。だからもう一か八かみたいな、あの起業と一緒だよね。起業してもう起業しても強引に持ってくみたいな、強引にこういうできるようになっちゃうみたいな感じのさ、ところに持っていくような感じで、あのもう一攫千金ばっかり狙ってた何年かでも全部ことごとく失敗し、なんだろうな、まあスキルとかついたけどね、その時の経験は生きてるけど、結局一攫千金は全然入ってこなかったねなんか力入ってた、執着してたな、やっぱお金とかに対して。そのお金が入ってきて、だから例えば FX とかやって、それで入ってきたお金を使って、こうやってこうやってこうやってホテル建ててみたいな、あのそのだからホテル建てたいって思ってるとするじゃないですか。それに対する過程を FX で、あの頭金作るみたいな感じで考えたりとか、だから家庭を結局本当はハイヤーに投げちゃえばよかったんだけど、自分で考えないといけないと思ってたから、帰ってやりたくもない FX やったりアフィリエイトやったりとかってやってたんだけど、うん、よかったけど別にそんな遠回りする必要ないな、もうみんなやりたくないことをやる必要はないってことね、うん、あら騒がしいな、どうした、ソニちゃん、シーネー、どうした、そうそう、そういう感じだね。今はだから本当にやりたくないことはやらないっていうあのことをやってますから、あの自分で家庭は考えない方がいいですね。こうやってこれでだからやりたくないことでね、やっぱりさ、そういうなんていうのかな、アフィリエイトとか FX とかネットビジネスの中でもさ、やっぱりこうちょっとこうなんていうのかな、やりたくないんだけど、よくあるのなんだっけ、あの輸入ビジネスとかあるよね、中国輸入とかさ、あとなんだろう、せどりとかあるか、うん、ああいうのもさ、やりたければいいけど、やりたくなくてやると多分結構うまくいかないかもしれないから、いや好きだったらいいと思うんだけどね、うん、やりたくないければもしかしたらちょっときついかもしれないっていう感じかもしれないね、うん、
まあ、結局そういうのでやることによって自分自身のこうスキルはつくから、あのいい経験にはなると思うんだけど、今のこういう高波動の地球だから、私もこういう感じで、だから前にさ旦那さんと別居してた時っていうのはもう4年5年6年ぐらい前だからね、6年前のエネルギーと今のエネルギー全然違うから、やりたくないことはやっぱりその過程としてね、ここに行きたいと思ってて、その過程のためにやりたくないことを踏んで踏んでここに行くみたいな感じで、この過程を自分で考えると多分すごいきついし、ここまで多分行き着くのがかなりきついと、そこあの6年前でもきつかったから、今の高波動だともっときつくなるんじゃないかなと思いますね。だからやりたいことをある程度こう決めて、そうあとは自分がそれに対して今できることっていうのを、だからお金をこうやってこうやって貯めるとかじゃなくてね、うん、ちょっと大きい目標を出して、それに対して、まあ、うん、今の仕事と併用しながらもうこう成功体験をどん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 副業でやっていくみたいな感じで、こうやっぱ好きなことをやってった方が早いと思いますね。できるんだよ、そっちの方が結局早かったかも、うん、知らなかったからさまあ家庭としては学ぶ必要はあった、ネットのことはある程度詳しくなる必要があったのかなとは思うんですよね、私の場合だと。だけどもうあまりもう本当遠回りしなくていいし、その過程を自分で考えなくてもあのいけると思いますね、うん、でお金っていうのの受け取ることをがやっぱりこう拒否するっていうのかな、そういうとこは美徳みたいな人もいますけど、それはだから幻想ですから、あのやっぱちゃんと受け取る、しっかりとエネルギーの交換なんですよね、ここね、やっぱりね受け取ってくれない人っているんだよね、うん、エネルギーの交換だからって言うんだけど受け取れない、いやいやいやみたいな感じで、そうすると出す方としてもなんていうのかな、なんかちょっと滞るし、向こうのところのね、だから、まあ、うまく循環、物々交換じゃないけどね、エネルギーの交換はなんかやっぱり大事だと思うので、ちゃんと受け取るで出すみたいな、うん、出す出す受け取る出す受け取るみたいな感じかな。お金を出すこともやっぱ大事だよね、エネルギーを回す、これお金のエネルギーだから、やっぱりこう出すで受け取る、出す受け取るみたいなところがあるから、先に出すっていうところがあるような気がするね、先行投資じゃないけど、うん、ある程度やっぱり大きい金額を出すようになってくると、入ってくる金額もやっぱり増えてくるなと思うから、出すばっかりにならないようにちゃんとこうアウトプットというかね、それを活かして今度こう自分で生み出す、受け取って生み出す、受け取って生み出すみたいな、学ぶっていうのが、まあ、受け取るだとするさ、受け取って生み出して、まあ、お金、またお金が入ってきたら学んで受け取って出すみたいな感じで、こうやっぱ循環していくといいんじゃないかと思いますね。循環なんだよね、エネルギーの循環が気持ちよくいくと本当にいいいいなって思うんだけど、エネルギーの循環だからお金に対しての観念がやっぱり入ってると、お金の循環、エネルギーの循環が滞っていたり、なんていうのかな、スローだったりとかね、なんかちょっと特別な動きをになってしまうから、どうしてもこう循環してないっていう感じになっちゃうと思うから、エネルギーとして考えてみると分かりやすいかもしれないですね。そうお金ってやっぱりさ、すごくいいものだったね、なんか過去形にしちゃうけど、もうエネルギーとして見れるようになったから、いいものだった、枠としてはいいものだったし、これを体験しに来たなって、私のブロック一番強かったのはお金でしたね、外れてきたからね、だから本当に地球的なものだったなと思うけど、今はもう本当それを外すとき、そしてエネルギーとして、スターシードの方はエネルギーとして見るようにするといいと思います。本当にしっかりとエネルギーとして見るみたいな、お金って思わない方がいいよ、そうすると結構楽だと思う、本当にエネルギーか、エネルギーの交換かみたいな感じで考えてみると、あの何かを始める時とかね、だから人からさ、そのお金をもらう時もエネルギーをもらうみたいな感じで、あの考えてみると、感じてみるとね、あの結構スムーズにそのエネルギーの交換ができるんじゃないかと思うけど、その受け取れない人とかもね、そう、そんな感じで思ってみるといいんじゃないかと思います。
はい、ではまたね撮りたいと思います。ではでは。